ちょっと一服させていただきました。ちょっとここでメンバー紹介を、バンド名はホワイトスナックと申します。まあ、ホワイトスネークのトリビュートをやらせてもらって、かれこれ全身を含めるともう10年近くなんですかね。ですね、オリジナルはあなた一人ですね。あれですけども、まず、ドラムですね。もう一回大きな拍手を皆さん。オンドラムス、アキものすごいドラムでいつも疲れるんですけどね、歌も大変なんですけど。そしてキーボードです。コーラスを素晴らしい、実際はこの方声楽家です。ですので僕よりよっぽど歌が上手いんですけど、素晴らしいコーラスとキーボード、ヤラピー、お願いします。それだけ、それだけ俺でもできる。ありがとうございます。そして、ギターですね。最近、先月、2ヶ月ほど前ですかね、3ヶ月ぐらいですかね、ご結婚されましてですね、これが奥方が、海外でオーダーメイドして作って、結婚に際して、旦那さんにお送りして、一応ハートマークも入ってますけどね、ギターです。ギターヒデキング、じゃあ余談ですけど、この方結婚式と二次会ずっとライブしてたんですね。このギターを買ってですね、ある人ある人にみんなに声かけて、みんなでライブやって、僕らもだいぶ5曲ぐらいやらされましたけど、はい、その説はありがとうございました。いや、まあ一回も飯もおごってくれてないけどな。ギャラくれ言うたのにその返事もないしな。そしてですね、バンマスです。もう10年近くやって、この体制になってから約2年ぐらいですね。ギター銀南、そしてですね、読んどころない事情というのが、実はこのベースのケンケンさんと申すんですけども、今回で、うちのバンド、まあ一回休憩と言いますかね、急に転勤が決まりまして、東京の方に行かれることになりました。で、僕ね、バンド始めて、4年ぐらいですけど、ずっと一緒にさせていただいて、ベースをやったらずっとケンケンさんとやらせてもらって、いろいろ思い出も尽きないんですけど、だから、今日はもうちょっとしゃべるよりか曲を1曲でも多く一緒にやりたいなと思って、皆さんロータリング中で頑張ってますね。ベースケンケン、珍しい。弾けるやろ、一応ベース室を。そしてボーカルトラです。よろしくお願いします。そしたら残りカットンでいきますか。